ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。市内にもあるんですけども、若干味が違うということです。一応系列店は系列店でございます。普通のたい焼きなんですけど、中がちょっと特殊なのかな。とりあえず麺からいただきます。いただきます。うん、あ、すごい優しい味です。とても美味しいです。うん、麺とスープの絡みがすごいいいです。うん、すごい優しい口当たりでございます。うん、うまっ。
うん、中になんか餃子みたいな感じでまた違ったものが入ってます。中にタコが入ってます。ちょっとね、もう一個頼んでみましょう。唐揚げと、まあ、なんかとんかつ、まあ、じゃこかつとかいろいろあるんですけども、唐揚げがちょっと注文いいということで頼んでみましょう。この薄くてこの鶏肉をしっかり味わえる感じでございます。いただきます。うん、よし、すごい、なんかまた明日にまた食べたくなるような、再び食べたくなるような、すごいね、優しい味ですね。あのもう昔ながら、続いてんのかなっていうような、あのよくある懐かしの味とともにね、口当たりのいいスープ、あのタイの中にはタコが入ってまして、まあごぼうかな、なんかちょっとしたなんか、うん、例えると、まあ、餃子に近いような、感じかなと思います。唐揚げも本当にあのさっぱりしていてジューシーで、あのこの、ラーメンと一緒に食べてもいいのかなっていうような感じでございました。ぜひ皆さん行ってみてください。ね、近くには新見駅があったり、電車の旅しながらここに寄るのもいいのかなと思います。ありがとうございました。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。